お、乗ってる。乗った。マサン。まだないっす。夜じゃないっす。で、餌持ちがいいのがね、やっぱりこの鶏の胸肉なんで、これを今ね、ハサミで切って、釣り場でね、あと巻くだけっていう状態にしたいなと思って作業してます。はい、さらにね、この本出汁を振りかけます。アミノ酸たっぷり。猫に持っていかれそうですね。ダンシングされちゃうよ、ほんとに。ダンシング猫ダンス。猫ダンス踊られちゃうよ、それ持ってかせたら。まずは浮き止め。浮き止めを入れて、まあ要は浮きをつけて、このね、イカの仕掛けをね、つけるというだけです。浮きでプカプカ浮く。結束バンドでね、この肉をこいつにくくりつけます。イカちゃんどうかな。いない。教えてマサさん。トラッパー、トラックラージの後にバッチヌバリの3個缶付きをこうやります。で、黒を通した上から普通のナイロンで普通に糸巻いてあります。ということはこいつは移動なんですよ。こいつは移動するんですよ、ほら、うん、ね、大きさに合う。これも移動するんですよ、魚の大きさに合わせて。こう、なるほど。で、これがあるからこれ以上落ちない。そしてカンナを1個自在で入れときつつ、今度は2段分です。鼻にかけえの、背中にかけえの、絞って、うん、で、新鮮なイワシを落としたら、普通だけど、塩水噛むんですよ、絶対に。塩水噛むって魚を殺した後に一番甘くて美味しい内臓を噛むんですよ。ちょっとイングでもやってみるか。よいしょ。用意周到ですね。はい、用意周到です。そりゃそうですよ。食べます。もうこれすごいよね。鶏肉を背中にちょっとおんぶさせて、結束バンドで巻いてやるよ。やろう。鶏肉しょったエギ。こいつぶっこんどけばいいだろう。完璧だろこれ。くちばしで噛んだところ。残念。ねえ、惜しかった。残念。はい、天秤。これでやってみましょう。これね、ズルビーテイク。さあ、やっていきましょう。天秤、煮えぎ。もうあの手この手じゃ。あの手この手。で、ボトムにつけて。はい、つきました。
ズルビーできたり、アクション入れたり、ポーチ。すみません、ます。投げます。ああ、怪しい。怪しいね。あ、なんか怪しい。お、乗ってる。乗った。モさん。まだないっす。夜じゃないっす。夜じゃないっすか。抜く？いや、抜かないです。抜かないですか？抜かない。そこずり引き戦術。おお、来てますね。え、救わされるんですか、僕。ねえ。逃がしたら俺、戦犯になるってことですか、じゃあ。タモ入れ初級になっちゃいますよ、まさか。届かないですよ。超。誘導頼みます。はい。ビルとバックするから。はい。あ、本当は後ろから救い取る。はい。はい、OK。ありがとうございます。でもこれ危ないから。うん。これ墨吐きますからね。そう、危ないからさ。絶対にここ持つんですよ。ここ持って、ここ持って外向け、うん、外向けたまんま。釣れた釣れた。はい。釣れましたねー。よっしゃー、来たー。よっしゃー、やりました、マスさん。おい、これ出すと真っ黒になるよ。よっしゃ、やりました、マスさん。帰れますね。やりました。ほら、シリアケ、シリアケ、あ、シリアケ、ここの先端上げてごらん。ここからこの茶色いのが出るんですよ。これでシリアケ、これでシリアケですね。出した出した。よっしゃー、釣れた。ここ尻焼けのね、いっぱい出てくる。これ何が出てきてるんですかね。わかんない。何が出てる。それはあの、何て言ったの、襲いに来る敵を威嚇するためだと思うよ。苦かったりするんだと思うよ、ちょっと。ねえ。それが由来なんですよ、シリアキンが。噛むなよ、噛むなよ、噛むなよ、噛むなよ。痛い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 。ほんといじくり回すの好きだよね。噛むんすよ、こいつ。だけさ、だから、俺に向けないで、ほんとに。この人。逃がすかんだよ。こういうね、歯型がつきますんで気をつけてください。ね。嬉しそうですね、マスさん。え？僕が噛まれて。え、あなたは噛まれた方がいいです。何ですか？お決まりでしょ。じゃあ閉めますね。閉めた方がいい。はい。はい、教えて、マサさん。か、はい、違う。ぶっと刺す。刺す。ほら、白くなったでしょ。そしたら今度首のこと、目、こっち、うん、こっち、こっち刺すんですよ。はい、これで OK。 真っ白になったでしょ。うん、これで OK です。シリアケか。そうすると美味しく帰って食べられます、うん、で、持つときはそれでも安心しないで、ここギュッて、うん、ここにね、口があってね、ほらほらほら、ここ、うん、ここがね、うわ、やばい。カラスのね、くちばしみたいになっててね、痛いんですよ。で、掴むときはこうやって掴めば、もう墨吐けないんですよ。ここ、こうやってギュッて持てば。ここにね、カラスのくちばしみたいなやつが入ってて、ほら、まだね、手で掴んでね、かじろうとしてる。変態ですね。うん、かじられたくてしょうがないんでしょ。ほら、
これにね噛まれるとね三角の跡がつきますからね。やだこの人もう街のな。来た、また来た、足元来た。今度の方で来るんだ。今度の方でかい。多分。あ、タコか、あ、タコかも、もしかすると。テンション抜かないようにみたいな。あ、尻上げだ。尻上げだ。でかいわ。はい。スクワットさせていただきます。すいませんね、2連発で。今スクワットさせていただきます。こっちの方がでかいかな。これごめんね。すいませんね。もうちょい、もうちょい来た。ああ、やべ。ちょっとバックして逃げるから。もうちょっと来た。あーやべ。バックで逃げるから。もうちょっと来た。あーやべ。バックで逃げるから。はい。もうちょい元引っ張って。はい。オッケー。2連発。でかっ。でかいね今回ね。でか800クラス。タコかと思った。危ないよ危ないよ、こっち向いてるから。でっかいね。向こう向けて、ここギュッて。いやー、2連発。いやー、これは引いたね。これ噛まれたらちょっとシャレならないやつだな。今日はどうしちゃったんですか。え、どうしちゃったんですか。だから多分10回ぐらい言ってるけど、自分の方に向けない、はいはい、口はそこに向ける。危ないよ、怖いよ、もうほんと怖いこの人。いやほんとダメだって。何しとるんすか。リリースしますよ本当に。でかいっすね。でかい、でかいっすね。でかい、あったくらいあります。結構持ってみましょうか。はい、ね、これ大きいですよ。ね、うん、ナイスワンです。3日ほど寝かせた後食べると美味しくなると思います。うん、いいですね。はい。よいしょ。炭流しておかんといかんですね。はい、ヒットエギはこれです。僕がもう10年ぐらい前どこで買ったか知らないエギです。用釣りのエギだね。その形は用釣りです。そう、用釣りさん釣れますよ。はい、釣れました。重さはね3号です、はい、しかしイカ釣れてよかった。マスさんね、イカ釣れてよかったじゃないですか。いや本当にもう最高でしたよ。僕が2匹も釣っちゃってすいませんでした、ね、全然いいんですよ。小さい方を僕はじゃあ一応いただき、あ、それでかい方、それでかい方だって。なんででかいのだろう。小さい方でいいですから。じゃあいい、このまま入れちゃうよ。いや、いい、入れちゃって入れちゃって。やば、イカのね、塩辛をね、作ってみたいと思います。これ新鮮なんで。はい、ここでこうですね。